はい、YouTube の皆さんお世話になります。お疲れ様です。オフィス世田谷のゴリキー松本力也です。よろしくお願いします。今日はですね、合理的配慮を実施しても公平な評価をするためにということで、お話をしていきたいと思います。合理的配慮に対してその評価をするときに困ってしまうという、学校の先生からご相談いただきまして、そちらに回答していただきたいと思っております。はい。じゃあご相談の内容を読みます。はじめまして。現在中学校の教員をやっているものです。学級の中に ADHD 傾向の強い振り返りが苦手な生徒がいます。授業の後半で自由記述式の振り返りをさせていますが、以上の生徒は書くことがかなり難しそうです。そこでその生徒に対して選択式の振り返りにさせたところ、書くことができるようになりました。しかし他の生徒と同じ評価はできません。でただいま授業で困難が予想される生徒への個別最適な学びが求められており、個別に学習方法や学習形態を変えるのは賛成なのですが、その分評価をどのようにすればよいのか大変苦労しています。ご助言いただけたら幸いですとのことです。はい。回答していきます。はい、ご質問ありがとうございます。配慮と評価の問題はですね、皆さん試行錯誤されているようですね。基本的には配慮というのは障害者差別解消の手段です。で、同じ山を A ルートで登るか B ルートで登るかの違いで山を登ったということが評価の対象になるなります。で、どうしてもプロセスを評価しようとすると、どのルートで登ったのかが評価の対象になってしまうのですが、プロセスではなく結果を評価するのが重要だと思います。評価課題の設定でもプロセスではなく結果に特定の評価対象についての知識理解、あと技能、思考判断表現、あと関心意欲態度が測れるように設定する必要があると思います。目が見えない方にメガネを渡すのが適切な配慮です。で、目が見えないという障害による差をなくします。目が見えなければ試験問題を大きく印刷するということはありえますが、試験問題を簡単にするというのは適切な対応ではないわけですね。はい。で、ご質問の内容に戻ると、自由記述式の振り返りで何を評価しようとしているかということになると思います。単純に振り返ってくださいだと授業に対する評価というよりは振り返り能力の評価になってしまうかもしれません。知識理解なら習ったこと、理解したことは、で、技能ならできるようになったことはということですね。で、思考判断表現なら考えたこと、気づいたことは、で、関心意欲態度なら主体的に取り組んだことはと記述を促すと良いと思います。しかし、だとしても筆記による振り返りでの評価になると、筆記や振り返りの能力の低い生徒には不利になります。それへの対策が必要ですね。例えば筆記能力に対しては口頭での振り返り、みんなの前だと対人緊張の影響が出るので家で録音したりできると良いですね。の機会を入れると筆記能力の影響が下がります。しかし言語力の影響は残るので、言語能力を必要としない絵を使った振り返りも必要になります。例えば授業風景や板書の絵があり、正しいものが選べたら知識理解の点数にするとか、主体的に取り組んだことの絵を描かせるとかですね。はい。で、振り返り能力が低い子への対応としては、授業の最後だけでなく途中でも振り返るという方法があります。どうしても学校の評価は言語力や振り返り力、つまりメタ認知ですね、に偏ったものになってなりがちです。で、致し方ない部分もありますが、実際に作業をさせるとか手先の器用さの影響に注意が必要と。
って良い部分についての自己評価や他者評価、自由課題、得意なことで課題提出などできるだけ多様な角度から評価できるようにすると良いと思います。こういう視点で行うのがインクルーシブ教育ですね。はい。で、全てを完璧にするのは大変なので、今お話しした理想を理解した上でできる範囲で実践していただけるととてもありがたいです。さて、 ADHD で振り返りの記述が苦手な生徒に対してということですが、まず選択式はこの生徒だけに適用する必要はないと思います。例えば日によって選択式と記述式を混ぜて全体に実施して公平に評価するということが考えられます。で、これもこの生徒だけに実施する必要はないですが、振り返りは授業の最後だけでなく真ん中とかでも入れるといいですね。で、さらに特に授業の最後の振り返りでは、メタ認知やワーキングメモリの補助として授業の流れに沿った挿絵を入れるといいと思います。板書計画のコピーとかでもいいと思います。できれば記憶力を喚起するために、言葉でも今日の授業では〇〇をやって〇〇をやって〇〇をやりましたというのが入って、それぞれについて振り返りの枠を設けて、ないところはなしで OK にするとか、知識や技術など具体的な振り返りの観点を指定してあげると、本事だけでなく実力が発揮できる生徒が増えると思います。で、まあ、最後にですね、これが国語の授業であった場合について追記しますね。はい。で、国語の授業の場合は国語力を測るので、国語力の低い生徒の成績が下がるのは仕方ないと思います。ただ筆記だけでなく口頭で回答する機会を設けるとか、意欲等については絵で示せる機会を設けるとか、フリーの記述問題だけでなく使用する単語や構文を指定して難易度を下げた問題を作るなどして工夫されるといいと思います。基本的には当該生徒だけにやるのではなく、全生徒に同じ問題を、種々の、難易度、記憶やメタ認知など評価対象でない能力の影響を排除した形で提示して、公平に評価するのがやりやすいのではないかと思います。まあ、結局のところ試験で問題自体を変えてしまうと、どうしても測定できる到達点が変わってしまうので、なかなか公平な評価がまあ難しいところですよね。それでもどうしても個別の配慮で問題を変えないといけないとなった場合は、何を評価しているのかを明確にして部分点を上げるような対応になりますかね。記述能力を測ろうとしているのに選択肢でしか答えられないとなると、その部分の技術の点数は下がっても仕方ないと思います。ただしメタ認知など他の能力の影響を排除して課題設定することが望まれます。はい。ちょっとね、まあ難しいお話にもなりましたが、はい、私の考えはこういった感じなんで、まあ、少しでも参考にしていただければと思います。はい。学校の先生とか、ね、まあ、心理師の方とか、まあ、専門の方からもよくご相談いただいてますので、何かお困りの時があれば、お気軽にご相談ください。はい。本日もありがとうございました。オフィス世田谷のゴリッキー松本力也でした。最後までご視聴いただきありがとうございます。動画をちょっとでもいいなって思ってくださったら、ぜひチャンネル登録をお願いします。これからも皆さんのお役に立てるように動画配信を頑張っていきます。また次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。